明らかにを見て判決を変えたりしているような気がします。みんなを不幸にするもの、それはスピリチュアル。はい、こんにちは、占しけんけんです。本日もけんけん TV やっていきたいと思います。このチャンネルで僕が常々話しますことはあくまでもエンタメの範囲内に考えておいてください。ファンタジーやおとぎの国の話程度に捉えておいてもらえると幸いです。本日の話題はいただき女子リリーちゃんの子についてでございます。いただき女子リリーちゃんについては以前一度このチャンネルで動画にしているんですが、この度判決が出まして、まあ当然なんですが、罪としては非常に重い罪でしたので、その件についてマカロンがいっぱい届きました。以前の動画でも話しましたが、平たく言いますと過活をド派手にやりすぎたということなんでしょうね。億単位のお金をおじさんたちから貢がせた。同じようなことをやっている女の子は全国に5万といるはずなんですが、あまりにも目立ちすぎたのが原因です。リリちゃんの場合はその手法をテキストにして情報商材化しておりましたので、より立ちが悪いと判断されてしまったんでしょう。また現在港区女子などそういった輩が日本中に溢れております。しかし現状は無法地帯となっており、そのような女の子らも脱税しまくっているのがリアルですので、見せしめ的な要素なども加味していると思われます。まずいつものようにマカロンを読んでいきましょう。いただき女子リリちゃんの裁判で検察が懲役13年の求刑を出しました。殺人や強盗に並ぶ重い求刑です。この裁判をきっかけにホストキャバクラ業界を凶悪者の扱いにしてどんどん叩くと検察が腹をくくったと言われています。世の中まともになっていくと思いますか。次、ケンケン先生こんばんは。いただき女子リリちゃんなんですが、休刑2年から3年だと思っていたのですが、なんと13年も休刑された上に1200万の罰金だそうです。これはこれでいいかもしれませんが、もっと良いことをしているのに刑罰が甘い人間は何か裏があるのでしょうか。よろしくお願いいたします。次、いただき女子リリちゃんの裁判で15日検察側は懲役13年と罰金1200万円を求刑しました。被害弁済もできない、罰でプラス1億超えている詐欺ですから妥当ではあります。しかし以前の動画でもアップされました、ボートで子供を殺した佐藤剛が2年、ふざけてるのかこの国は。最後もう1通、いただき女子リリちゃんこと渡辺舞被告25歳は借金を返済しなければいけないなどと嘘を言って男性3人から計1億5500万円余りを出し取ったほか、その所得を申告せずに4000万円を脱税した罪で懲役13年求刑されました。他にもこれ以上に食らう脱女子やキャバ嬢インフルエンサーいるんじゃないですかね。はい、4名様また同じ内容のマカロンを投稿してくださいました皆様ありがとうございます。おっしゃる通りですね。リリちゃんが13年はいいとして、それならばもっと食らわないと割に合わない人物がたくさんいるでしょう。僕の記憶が確かならば、両親をかけましたどこかの歌舞伎役者が執行猶予ついていた判決が出ていたような気がするんですが、あれは夢か何かで見た出来事だったかな。とリリちゃんの基準にしますと、もっともっと厳しい判決が出ないといけない人物がたくさんいますが、まずは今回多く問い合わせをいただきましたリリちゃんのニュースから見ていきますので、今日も最後までお付き合いいただけますと幸いです。それでは本日の項目です。項目1、リリちゃんに懲役13年求刑。項目2、いただき女子リリちゃん接見記。項目3、なぜリリちゃんだけ捕まった。項目4、リリちゃんが13年ならばの4項目でいきましょう。よろしくお願いします。ではまず項目1、リリちゃんに懲役13年求刑です。では今回のニュースから確認していきましょう。東海テレビ様の記事を引用させていただきます。裁判中泣き出す場面も。いただき女子リリちゃんに懲役13年罰金1200万円を求刑、心情につけ込み秘訣というタイトルでございます。恋愛感情を悪用しまして男性から現金を騙し取るなどしました罪に問われております。いただき女子リリちゃんの裁判で15日検察側は懲役13年と罰金1200万円を求刑しました。いただき女子リリちゃんこと渡辺舞被告25歳は借金を返済しなければいけないなどと嘘を言って男性3人から計1億5500万円余りを騙し取りましたほか、その所得を申告せずに4000万円を脱税した罪などに問われております。渡辺被告はこれまでの裁判でいずれの罪も起訴内容を認めています。15日の裁判で検察側は入れ上げていたホストをナンバーワンにするため真剣な交際を求める独身男性の心情につけ込み繰り返し金銭を拠出させた別な犯行と指摘しまして懲役13年と罰金1200万円を求刑しました。弁護側は罪の重さを自覚していて長期の収容は必要ないと主張しました。裁判は15日で結審し、判決公判は4月22日です。15日の裁判の中で被害の弁済について聞かれました渡辺被告はお金を少しずつ返すと述べましたものの、突然泣き出し裁判が2分ほど中断する場面もありました。はい、という記事でしたが、これはマジ泣きでしょうね。実は現在刑法246条では10年以下の懲役刑と規定されています。
今回リリちゃんはそのマニュアルを作って販売しておりました。また脱税もセットにされました。ただおそらくはもう少し緩めの休憩と鷹をくくっていたんでしょう。往年のダチョウクラブの伝説のギャグ、聞いてないよと心の中で叫んだでしょう。弁護士から言われていた、まあ食らっても何年ぐらいだろうねの年数よりも随分と長かったのでガチで泣いたんだと思われます。余談ですが、僕の知人が以前韓国で逮捕されたことがありまして、考えていた何倍も休憩されて裁判中に取れた実例がありますから、あまりにもショックの時人間はそうなってしまうのでしょう。実は今回のリリちゃんの件についてとあるライターがまとめている記事がありましたので、そちらを見ていきましょう。それでは次の項目です。占いバスターズ項目に、いただき女子リリちゃん石鹸記です。こちらはニュースポストセブン様の連載です。いただき女子リリちゃんを名乗り、複数の男性から総額2億円を取り、さらにそれの所得を申告せず4000万円を脱税したとして、現在公判中の渡辺舞被告、逮捕前に配信していました動画内で見せていました金髪にピンクのスウェット姿やおじと呼ぶ年上男性たちから金銭を搾取しますテクニックをまとめましたマニュアルを販売していたこと、増し取りました金銭の大半をホストクラブにつぎ込む、いわゆるホス狂いだったことなど、彼女の素顔が明らかになるにつれまして、一部でカルト的な話題を呼び、裁判中の一挙一動が報道されています。渡辺被告はいかにしてリリちゃんになり逮捕されました今何を思うのでしょうか。ホス狂い、歌舞伎町ネバーランドで女たちは今日も踊るの著者でありますノンフィクションライターの宇都宮直子氏が彼女の痕跡を追いました。女の子がホスクラに行かなければ被害が出ませんって状態じゃなくて、ホストクラブの今の観念捨て去って、女の子が来ても安全ですって状態にしなければ、ホス狂いとしてどっぷり使っていた東京歌舞伎町の未来について、そんな風に憂いながら居心地の悪い家庭で育ち、とりわけ父親との確執があったことについて言葉少なに口にします。渡辺被告とのやり取りは歌舞伎町と自らの過去に大半が占められていましたが、接見や手紙を重ねるうちに少しずつ変化が現れてきました。私勉強がしたいんです、基礎学力をつけたい。2回目の接見の際、渡辺被告がそんな風に話していたことを思い出し、英語の参考書を差し入れしたことがありました。その後に筆者に届きました手紙には、英語の参考書はちゃめちゃ嬉しいです、届いてからずっとこれを見ながら勉強していますと、熱烈な謝辞とともに勉強したいと切実に思いました理由についても次のようにひたためられていました。今義務教育の期間を取り返す絶好のタイミングだと思っています。知識を得ることで自分への自信をたくさんつけて、もう自分を傷つけるほどの依存をやめられるようになりたいですと述べています。義務教育の中でもとりわけ学び直したいと切望していましたのが国語でした。手紙には、私には会話コンプレックスがあるからですという前置きの後に、私は学生時代人と会話することがほとんどできませんでした。小中学の時はぼーっとしていて、ほとんどのことに興味関心がなく、みんなの話す話題や会話のスピードについていくことができませんでした。中略、自分でも私と話してもみんな楽しくないと自覚していて、普通に会話できているような人たちがすごく羨ましかったと綴られていました。しかし筆者はこの一文を読んだ時、にわかには信じられませんでした。というのも、いただき女子リリちゃんとしてインターネット上で配信されます動画に出演していました彼女は、身振り手振りを交え流暢に話していました。この巧みさはファンのみならず同業者の間でも、とにかく話がうまいことで定評があったからです。渡辺被告が逮捕されます2年前に自身の YouTube チャンネル、これこれチャンネルで、いただき女子リリちゃんを取り上げました人気 YouTuber のこれこれ氏もこう話します。詐欺の対象となる男性との関係を構築することをリリコミットと称するなど、ワードチョイスの独特さや話す時の構成のうまさ、そして最後のオチの付け方など、大勢いる配信者の中でもそのトークスキルは群を抜いていたと思います。生配信をする僕も参考にさせてもらったことがあるほどですと語りました。渡辺被告が綴りました手紙の中には、普通に話せるようになりたいなと思い、ずっと試行錯誤してきて、今は子供の時と比べてすごく普通に近づけた気がしますという一文も出てきます。コンプレックスを克服するようにトークスキルを磨き、普通に話せるようになりました結果、このような事件を起こしてしまったということなのでしょうか。彼女が出演しましたこれこれチャンネルは大きな話題を呼び、いただき女子の名を歌舞伎町から全国区のものとしました。現在に至るまでの再生回数は250万回に届く勢いであり、彼女の所業を世の中に広め、逮捕に近づけた一つの要因とも言えるでしょう。しかし筆者は、渡辺被告はひょっとしたら
解放されました今がこれまでの人生の中で一番穏やかな日々を過ごしているのかもしれないと考えています。日常の中にはホストクラブからの賭けもなければ、おじからお金を引っ張るためにあの手この手を考える必要がありません。また皮肉なことではありますが、詐欺や脱税での逮捕に怯えることもないのです。物理的には何にも脅かされることなく、自ら失われました義務教育の時間を学習することによって取り戻そうとしています。一度渡辺被告から体調不良を理由に面会を断られた際も、その後この中に入って毎日安心安全に暮らしているおかげで動物的には弱くなった気がします。笑い、落ち着いた気持ちで読書したり、未来のことを考えて勉強したり、眠ることだけを意識しながら睡眠をとったり、人間ができる当たり前のことがホス狂い時代何もできなくなっていたんだなぁと、この中に入ってから実感しています。ずっと今しか見えてなかったなぁと、という文言の手紙が届きました。前述のこれこれ氏も歌舞伎町時代の渡辺被告が抱えていました危うさについて次のように話しています。僕はリリちゃんには男性に対する憎しみがあると思っていた。言動とか雰囲気は穏やかで接しやすい子で、一見男性に媚びている感じなんですけど、結局男性を騙しているわけじゃないですか。その根底にはやっぱり男性に対しての憎悪があり、だからこそおじ相手の詐欺ができた。彼女は僕に男性になりたいと話していたこともありましたが、それは全く意外なことじゃなく、単純な話で女性と違い、男性になればあまり性を売り物にしなくていいと思ってたんでしょうね。そもそもいつか捕まると思っていたし、むしろ遅かったと思う。彼女がしたことは犯罪ですし、逮捕されたことについては一切同情はない。当時僕は彼女に自首を勧めたこともあった。リリちゃんは渋っていたけれども、あの時出頭していればもっと罪は軽く、追徴課税が4000万円に上ることもなかったのではないかと思う。リリちゃんとは手紙のやり取りをしたり面会に行ったりしようとは一切思わないけど、もしあったとしたら、ほらやっぱり僕の言った通りだっただろうと言いたいですね、と話しました。そこから半年が経過しまして、ホス狂い時代には考えてもいなかったであろう将来について思いを馳せ、一歩を踏み出そうとする渡辺被告。しかし当たり前ではありますが、前途は決して明るいものではありません。はい、とまあ捕まった人あるあるなんですよね。檻の中でやっと気づく。捕まっていなかったらそんな風な気持ちには絶対になりません。またその気持ちを出所した後も継続できればいいんですが、元の状態に戻ってしまう人も少なくありません。それが人間ってやつなんですよね。植木仁さんも歌っています。分かっちゃいるけどやめられない、あれがほぼ全ての人に当てはまる心理です。それでは次の項目です。項目3、なぜリリちゃんだけ捕まったです。はい、マカロンにもありましたが、ぶっちゃけリリちゃんと同じようなことをやっている女性は現在進行形で日本に余裕で1000人以上はいるでしょう。営業方法にもよりますが、キャバ嬢やホステスさんだってほぼリリちゃんと同様のことをしている女の子5万といます。嘘をつくのは当然のお仕事です。特殊な営業方法をしている子以外はお客さんから彼氏いるのと聞かれればいませんと平気で答えますし、一切お金にもならない同日祝、誘われた時には適当な用事で断ります。今や復活専用のようなマッチングアプリも存在していますから、そこでガッチガチにお金を抜いている子も山ほど存在しています。僕の友人がとあるアプリのオーナーなんですが、一番稼ぐ女の子はコンスタントに月2000万円以上稼いでるそうです。その子はさすがにすごいやり手ですが、月に300万、400万プレイヤーはザラにいるみたいです。もちろん全員税金なんて払っているはずがありません。大体はいわゆるおじからの現金手渡しですから、一番バレにくいんですよね。リリちゃんは総額2億円と報道されていましたが、それを上回る子なんていくらでもいてるでしょう。ではなぜその子たちは警察や税務署にスルーされて、リリちゃんだけが行かれてしまったのか。答えは簡単です。因果応報の動画でも述べましたが、目立ってしまったのがアウトなんです。野球の大谷翔平さんや将棋の藤井聡太君のようにプラスポジティブ側の人間は目立ってもいいんですが、犯罪方面やブラックな仕事をやっている人間が目立つのは本当にこの極みなんですよね。それがリリちゃんだけではなく、インスタグラムで札束とかランボルギーニとかシャンパンを並べて写真を投稿している人間です。悪事を行っていますポジションの男女はできるだけ目立たぬようにするのが基本中の基本なんですけどね。ですから今新地や南で飲みに出てる有名会長連中はホワイトな人間もいるっちゃいるんですが、7、8割は若い時に悪いことをやってうまく捕まらずに、その金を元に表の仕事を成功させた人間が多いんです。そのような人たちはヤバい仕事をしている時はひっそりと目立たぬように静かにしていた人たちです。僕の知り合いの会長なんて、ですが今や超人権派のボランティア活動をしています。またインスタグラムで目立ちつつ、もっともっとひどい稼ぎ方や半グレ発車などを相手にバカみたいに稼いでいるキャバ嬢インフルエンサーも実際に知っていますが、逮捕はされていません。それはやり方がうまいからです。
お客さんが最終益金でいくらキャバクラで使おうとも、キャバ嬢たちはお客さんがそんなことをしているとは知らなかったというのがまだ2024年は通用するんです。そんな客は見た目でヤバいのは2秒でわかりますし、絶対に何かをやっているのは知ってるんですが、その言い訳がギリギリ通じますので、その辺のキャバ嬢インフルエンサーたちはここには至っておりません。もうそろそろこの辺りも行けるようにしないとダメですけどね。つまりリリちゃんとやっていることはほぼ同じなんですが、そこは似て非なるものでして、リリちゃんのように大っぴらに大々的に相手を騙すと発言してはいけないんです。そこは最も重要なポイントですね。あとは騙すためのマニュアルとして販売していたのもダメです。情報商材を出すためにタッグを組んでいましたホストがXでした。これは言い方を変えたり、文章をもう少しソフトに綴っていれば止まらなかった。つまり今回の逮捕は非常に浅い、知識がない人間同士たちがザルでやってしまったから捕まった。もっと綿密に細かく作れる人たちだったら逮捕もされていなかったでしょう。それでは最後の項目です。項目4、リリちゃんが13年ならばです。リリちゃんへの求刑が13年でした。これに対して重いか重くないか知りませんが、まあ当然です。思いっきり自分で騙すとか、いただき女子と言ってるのであれば愛してますよと主張しているので、そりゃそうなりますわなってことですが、リリちゃんが13年でしたら、この間動画でアップしました。レジャーボートで子供を母親の両足を切断しました。佐藤剛が現在裁判中で、求刑が禁錮2年ですよ。さらに佐藤は控訴していますから、それよりも重くなることはありません。もしかしたらそれ以下になるかもしれません。いろいろな犯罪が令和になってからもありましたが、この佐藤剛がこの6年間で逮捕された人間の中で最も極悪人と考えています。そうした人数ではありません。そういうのをしておきながら、そ知らぬ顔で毎日のように銀座で豪遊、そんな輩がなぜかリリちゃんをはるかに下回る罰則。正直これは許されることではありません。マカロンにもありましたが、確かにこの国は一体どうなってるんだと言いたくもなります。日本の司法はどうなってるんでしょうか。国会議員に対してもそうですし、冒頭で話しました歌舞伎役者もそうです。佐藤も金は持っているらしいですから、そうなのかもしれませんが、明らかに人間を見て判決を変えたりしているような気がします。リリちゃんは何も後ろ盾はありませんでしたので、13年がっつりと食らいました。繰り返しますが、それは構いませんし、擁護やフォローをするつもりもありませんが、それならば佐藤剛は刑か懲役800年ぐらいが妥当です。誰か何とかしてくれませんかね。どうしても腑に落ちないんです。はい、ということで今日は頂き女子リリちゃんの続報を話させていただきました。本日もありがとうございました。ケンケン TV では皆様からの動画のリクエストをお待ちしております。また Twitter や Instagram もやっておりますので、よろしければ動画の高評価、チャンネル登録、 SNS のフォローもお願いします。今年から占いや霊感商法で騙された人のために返金を支援します。占いバスターズも開設しましたので、お困りの方は相談料、着手金すべて無料ですから、気軽にお問い合わせください。パワーストーンはただの石。ご視聴ありがとうございました。